魂のシステム工学という視点から、ルターが引き継いだミカエルの闘争がヘンデルのメサイアで結実するまでの歴史を OS アップデートとして読み解くテキストの考察に入りましょう。よろしくお願いします。早速ですが、このテキスト、スポーツカーの精緻なエンジン設計図を見せられているような面白さはあるんですが、実際にアクセルを踏んだ時の高揚感みたいなものがちょっと伝わってきにくいですよね。テクノロジー用語を用いた比喩の連続は、時に読者の感情的な没入を著しく妨げるリスクを持っています。なるほど。没入を妨げるリスクですか？そうなんです。このテキストの弱点として、OS のオープンソース化とか、音声パッチ、マルウェアといったちょっと無機質なデジタル用語が連続しすぎているんですね。確かに、全体的なトーンがやや冷たいというか、機械的になりすぎている嫌いはありますね。ジャンヌ・ダルクの家系であったり、ガラシャの賛歌、それにルターの情熱といったものって、本来は極めてエモーショナルで、血の通った人間の泥臭いドラマじゃないですか。そうですよね。命がけの歴史ですからね。なのに、それがシステム用語の連続によって平坦化されてしまっていて、読者が共感する余白を狭めてしまっている点が大きな弱点なんです。なんというか、システムのエラーログを読んでいるような感覚になってしまうわけですね。これに対してはどうアプローチすればいいでしょうか？提案として、デジタルな用語を論理の骨格として残しつつ、歴史上の人物たちが抱えていた熱量や痛みを表現する、有機的で感情的な言葉を意図的に肉付けとしてブレンドしていくべきです。骨格はデジタルのままで、肉付けを感情的にすると。はい。具体例を挙げますと、ルターの聖書翻訳を単に OS のオープンソース化と呼んで終わるのではなくてですね、カトリックという冷たい鉄のファイヤーウォールをルターの言葉の炎がどうドロドロに溶かして人々の心に直接流れ込んだのかというような肉体的な熱さを伴う描写を加えるんです。言葉の炎でファイヤーウォールを溶かす。それはすごく視覚的で熱量を感じますね。そうなんですよ。そして、ヘンデルのハレリアについても、神聖バーストプログラムとするだけではなくて、プログラムというだけじゃ足りないと。はい。圧倒的な音の波を浴びた当時の観客の震えとか、落乳といった身体的、感情的な反応を併記するんです。そうすることで、テクノロジーと人間の魂の交差が強調されます。でも、ちょっと待ってください。あえて血の通った人間ドラマを排除して、ドライで俯瞰的なシステム工学の視座を貫くことこそが、このコンセプトの核なんじゃないですか？なるほど。落乳みたいな感傷的な要素を強く入れすぎると、単なるよくある歴史スペクタクルに逆戻りしてしまって、せっかくのハッキングというメタファーの鋭さが鈍ってしまう危険性はありませんか？そこで重要になってくるのが、そもそも何のためのエンジニアリングなのかという根本の目的への理解なんですよ。根本の目的ですか？通常の IT システムであれば、サーバーがクラッシュしても、それは単なるデータ上のエラーに過ぎないですよね。そうですね。物理的に人が死ぬわけじゃない。でも、このテキストが扱っているのはソウル、つまり魂のシステム工学なんです。ここでのシステムエラーとかバグとの闘争っていうのは、ジャンヌ・ダルクが実際に炎に焼かれたり、ガラシャが命を落としたりするような極めて騒々しい肉体の破壊や死を意味しているんです。なるほど。つまり人間の身体そのものがハードウェアとして機能している世界観だということですね。その通りです。対象が人間の魂である以上、ハードウェアは血肉を持った人体なんです。そういうことか。もしそのハードウェアがショートして燃える時の熱さとか、エラーを乗り越えてパッチが適用された時の震えを読者が直接感じられなければ、そもそもこのソフトウェアアップデートがいかに過酷だったかが伝わりません。歴史上の人物たちがどれほどの代償を払ってコードを書き換えたのかという重大性が薄れてしまうと。論理の骨格がデジタルであっても、それが駆動する対象は超アナログな肉体でなければならないんですよ。確かに、ハードウェアが肉体であるという前提に立てば、物理的な痛みや熱狂を描写すること自体が、システムが正常に、あるが異常に作動していることの何よりの証明になりますね。そういうことです。ただ、ここで次の展開について、ちょっと論理的な疑問が湧いてくるんですが。はい、何でしょうか。
もしルターの熱いコードがファイアーウォールを突破して見事に OS を書き換えたのだとすれば、なぜそのプログラムはドイツのルター派という環境でバッハの時代に完結しなかったんでしょうか？非常に鋭いポイントですね。テキストではバッハを最高峰の CPU として配置していますよね。彼が完璧な処理を行っていたなら、わざわざ海を渡ってイギリスに行き、ヘンデルのメサイアを待つ必要がどこにあったのか。バッハの時点でミカエルの闘争がグランドフィナーレを迎えてもよかったように思えるんですよ。ルターが引き継いだミカエルの役割とヘンデルのメサイアという結実への因果関係には、読者を納得させるためのより強固な論理的架け橋が必要です。架け橋ですか？もう少し詳しくお願いします。現状の弱点として、大天使ミカエルの最大の目的がサタンのバグ、つまり邪悪な検閲を打ち破ることと設定されているにもかかわらず、バッカからヘンデルへの移行が単なる音楽史の時代順の羅列に見えてしまっているんです。確かに、歴史の教科書みたいに順番に並んでいるだけのような印象は受けました。なぜヘンデルのハレルヤによって完全に勝利したと言えるのか、その具体的なメカニズムの説明が不足しているため、ミカエルの闘争の必然的なフィナーレとしての説得力が薄れています。なるほど。じゃあこれをどうやって論理的につなげればいいんでしょうか？提案として、ソウルエンジニアリングの視点から、ルターが引き継いだミカエルの役割を強調してください。具体的には、ルターが獲得した全員が立ち上がり、自分の声で神を称賛するというミカエル直系の仕様、いわゆるスタンドアッププログラムですね。はい、スタンドアッププログラム。それが実は最初からヘンデルのメサイアを作るためだったという文脈を補強するべきなんです。ヘンデルの歴史的背景と結びつくことで、初めて全人類規模の完全勝利という結実に至ったと位置づけるんです。ルターの時点ではまだ準備段階で、ヘンデルで結実させるための布石だったということですね。具体的には、バッハとヘンデルの違いをどう描写すればいいですか？バッハの音楽をシステム内部、つまりドイツ・ルター派という限定されたイントラネット内での完璧な調律とヒーリングとして対比させます。バッハはあくまでイントラネットの調律師だったと。それに対してヘンデルは、イギリスという全く別の環境、いわばクロスプラットフォームでの展開です。しかも、教会の礼拝ではなく、劇場用のオラトリオとして、一般大衆向けに大規模に発表した。なるほど。閉じたネットワークからオープンな場に出たわけですね。だからこそ、ルターが目指したオープンソース化が、真の世界的デプロイを果たしたと言えるんです。さらに、観客の規律というプロトコルを、単なるルターのアクティブ OS への書き換えとして終わらせないことが重要です。と言いますと、ミカエルがサタンとの最終決戦において、全人類、つまり全端末を光の軍勢として立ち上がらせた物理的な証明であると位置づけるんです。ミカエル、ルター、ヘンデルの意図がここで完全に一致した瞬間として強調します。つまり、バッカは閉鎖された安全な環境でデバッグを行っていたに過ぎず、ヘンデルがそれをオープンウェブへ公開して、ついに全端末を立ち上げらせたという違いですね。その通りです。しかしそこで一つ懸念があるんですが、ロンドンの商業劇場っていういわば世俗的で雑多なオープンウェブにこの神聖なコードをデプロイしてしまえば、かえって新たなマルウェアに感染するリスクが高まるんじゃないですか？面白い視点ですね。エンターテインメントという文脈に置かれることで、ミカエルの純粋なプロトコルが薄められてしまって、ハッキングの強度が下がってしまう危険性はありませんか？実はですね、その危険性とノイズを乗り越えることこそが、真の完全勝利の証明なんですよ。逆にですか？教会の内部という強固なファイアーウォールと権威で守られた安全なサンドボックス環境の中で、プログラムが正常に動くのはある意味で当然なんです。それはバッカが証明してくれました。確かに安全な場所ならウイルスも入ってきませんからね。しかし、ミカエルの最終目的はサタンの支配からの全人類の解放です。安全な領域にとどまっていては全人類にはリーチできません。なるほど。ノイズだらけで世俗的な欲望や娯楽というマルウェアが蔓延するロンドンの劇場空間。そんな最も脆弱で無防備な環境下において、教会の権威といった後ろ盾が一切ないただの音楽の波が国王すれも無意識に起立させてしまった。国王という最強の権力を持つ端末すらも強制的に駆動させられたわけですね。そうなんです。
これこそがどんな環境や OS であっても確実に実行される極めて強靭なコードであることの物理的な証明になります。だからこそバッハではなくヘンデルでなければルターから引き継いだミカエルの闘争は結実しなかったんですよ。素晴らしいロジックですね。ノイズの多いオープンウェブで全端末を立ち上がらせたからこその完全勝利。これならバッハは単なる中継地点に矮小化されることなく、それぞれのフェーズの必然性が完璧につながります。見事なタイムラインになります。さて、歴史上の巨大なシステム展開が見事に完了したところで、最後の視点へと移りましょうか。はい、お願いします。もし、このオープンソース化が18世紀のイギリスで完了したのだとすれば、現代を生きる私たちはどうなるんでしょうか。と言いますと？ソフトウェアっていうものは、実行され続けている限り現在進行形ですよね。現在のテキストは、すべてのピースが見事に完結しましたねと、歴史の謎解きとしてきれいに終わっているんですが、現代の読者をただの傍観者にしておくのは非常に不自然に感じるんです。壮大な歴史的、宇宙的なロジックが、現代の読者にどのような影響を与えるのかという視座が欠けているため、結論の説得力が弱まっています。やはりそこが弱点になりますか。はい。このテキストの読者は、自身の専門性を高めて文脈を深く理解したいと願う学習意欲の高い層です。それなのに、読者自身がこのソウルエンジニアリングのタイムラインにどう組み込まれているのかが提示されていないんです。だから、面白い歴史の読み物でストップしてしまっているんですね。そうなんです。提案として結論部分を拡張して、ルターからヘンデルへと至る音楽のオープンソース化が、現代を生きる読者の日常や精神的課題に対してどのように機能し得るのかという実践的な視点を提示するべきです。実践的な視点、具体的にどのようなメッセージを組み込めば、読者をタイムラインの当事者に引き上げることができるんでしょうか。例えば、私たちが現代においてハレルヤを耳にするとき、または自ら歌うとき、それは単なる音楽鑑賞ではなく、ルターが残したミカエルのセキュリティパッチを自身の脳内にインストールする行為であると位置づけるんです。なるほど。音楽鑑賞ではなくパッチのインストールだと。そして、日常の不安や執着といった現代のマルウェアを自らデバッグする能動的な行為であるというメッセージを結論に加えます。読者自身がこの壮大なネットワークの最新の端末であると位置づけて、行動変容を促す一文で締めくくるんです。そのアプローチの意図はすごくよくわかります。ただ、その日常の不安をデバッグするというメカニズムの部分をもう少し解像度を上げておきたいですね。解像度ですか？音楽を聴けば心が落ち着くからそれがセキュリティパッチだみたいに言ってしまうと、なんというか一般的な自己啓発のような陳腐な表現に陥りませんか？確かに。それまで精緻に突き上げてきたハードコアなシステム工学のロジックを裏切ることになりそうなので、具体的にハレルヤを聞くという行為がどのように私たちの認知のバグを修正するのか、そのハウの裏付けが欲しいところです。おっしゃる通りです。単なるリラクゼーション効果としてふわっと語るべきではありません。現代社会における不安や執着というのは、システム工学的に言えば DDoS 攻撃のようなものなんです。DDoS 攻撃。つまり、外部からの大量のアクセス要求によってサーバーがダウンしてしまう現象のことですね。まさにそれです。SNS の通知だったり、他者からの評価、終わりのない情報の本流といった無数のアクセス要求によって、現代人の脳内 CPU は常に過負荷状態に陥っています。常に処理落ちしているような状態ですね。これが現代のマルウェアの正体です。そこに、ヘンデルのハレルヤというプログラムが介入するんです。この曲の圧倒的な和声と力強い反復構造は、いわば強制終了、フォースキットのコマンドとして機能するんですよ。意識的な思考のループを音楽の物理的な歯が強制的にシャットダウンするわけですか？そうです。過負荷に陥った OS のレイヤー、つまり大脳皮質での意識的な処理を完全にバイパスして、自律神経や呼吸器系という最も深いハードウェアのレベルに直接アクセスするんです。深いハードウェアレベルへの直接アクセス。私たちがハレルヤを耳にして圧倒され、思わず姿勢を正すとき、
あるいは自ら歌うとき、私たちの呼吸のタイミングや声帯の芯揺れが、数百年前に書かれたミカエルのオリジナルソースコードと物理的に同期します。なるほど。呼吸がソースコードと同期する。その瞬間、一時的に外部からの不必要なアクセス要求が全て遮断されて、システムがクリアな状態で再起動される。これが、このオープンソースコードが現代でも機能し続けている具体的なメカニズムなんです。見事ですね。単なる比喩ではなくて、物理的な音波を使った人体の再起動システムとして位置づけることで、ソウルエンジニアリングというコンセプトが現代の実用的なツールとして完璧に着地しました。これで読者も完全に当事者になります。テキストを読み終えた読者は、次に音楽を聴くとき、自分の身体が再起動される感覚を必ず意識するはずですよね。それでは、今回の考察の重要なポイントを振り返りましょう。はい。まず、テクノロジー用語の無機質な羅列を避け、血のついた身体的な熱量や痛みを肉付けとしてブレンドし、ハードウェアである人間の感覚を読者に追体験させること。そうですね。次に、ルターが引き継いだミカエルの役割を強調し、バッハのイントラネットからヘンデルのオープンウェブへの移行という対比を用いること。なぜノイズの多いロンドンの劇場で観客が立ち上がることがメサイアを作るための究極の結実だったのか、その論理的な掛け知りを強固に構築すること。そこが一番のハイライトになりますね。そして最後に、結論部分において読者を最新の端末と位置づけ、ハレルヤが現代の DDoS 攻撃のような不安を強制終了させるセキュリティパッチとしてどのように機能するのか、その具体的なメカニズムを示すこと。これらの要素を組み込むことで、このテキストは単なる歴史の再解釈を超えて、読者の現実の認識そのものを書き換える、極めて強力なプログラムへと進化するはずです。読者自身の OS にパッチを当てる、まさに実行力のあるテキストになりますね。この壮大なシステム設計図が読者というドライバーにどのような高揚感をもたらすのか、ぜひ今回の提案を反映させた素晴らしい開講を再びこのセッションに持ち込んでいただけることを楽しみにしています。本日はありがとうございました。ありがとうございました。